はい、皆さんこんにちは。マクガイバーの小部屋へようこそ。本日のテーマは漫画です。ご紹介する作品は川口海二さんの沈黙の艦隊です。はい、この作品ね、お好きな方多いんじゃないでしょうか。私もですね、人生の中の漫画、この一冊みたいなね、ことを考えた時にはですね、候補に上がってくる漫画です。本当に面白いです。まあ、言うところ その軍隊もののお話なんですけどね、潜水艦ものですよ。で、もうこの本はですね、完結してしています、全32巻ですね。ちょうど私は、この漫画に連載30巻ですか、の頃に、出会いまして、そこからですね、一気に遡って1巻からずっと読み続けたんですね。そうするとですね、こうリアルタイムで連載も続いてるわけですよ。で、ちょうど30巻に読み当たったぐらいの時にですね、もうあと2巻でこの沈黙の艦隊は、完結しますっていうのは、あのニュースを聞きましてね、もう面白いので早く先は知りたい、結末はどうなるんだろうって思いはあったんですけど、もう終わってほしくないっていう思いもね、同時に持ったんですよね。もういつまでも続いてほしいっていうぐらい、の漫画でした。で、すごく売れまして、例えば CD ドラマとか、からアニメですね、ゲームなど、さまざまな媒体にね、広がっていきました。で、もうちょっと詳しい話をしますと、1巻の中盤ぐらいまでのことでちょっと言いますんでね、そう思って聞いてください。全32巻ですからね。まずですね、この主人公はこの人です。海江田四郎と言います。あと、ほぼ準主役みたいな位置にですね、この海江田四郎という軍人さん、潜水艦乗りですね、艦長です。の、同期としている男が深町博史という男がいます。基本はその2人が軸となって話が進んでいきます。で、ある時ですね、山波というね、潜水艦に乗ってるんですけども、その山波、70名ですか、他の仲間も一緒に乗ってるんですよ。部下たちですね。で、その、潜水艦山波がですね、ある時、日本近海でですね、ソ連、当時まだソ連がある時代です。実際の時間でもね、その時に、そのソ連艦隊と接触し、そのまま海に沈んでいき、そして圧巻といいますが、圧力に、水圧に負けて、その潜水艦が潰れてしまう。結果みんな亡くなるということですね。という事件が起きた。で、もうそれはまあ亡くなったんだ、仕方がないことだと話は進むんですが、この同期の深町博史はですね、そんなことは信じないわけです。あのプライドの高い海江田がね、自分の船、そして仲間もろとも死んでしまうことはありえない。まして、接触したそのソ連軍はほぼ無傷で終わってるなんてことはありえない、と疑うわけです。で、それを極秘に調査していくと、なんと、生きてたんですよね。生きてたんですよ。で、目的は何かというと、調べていくとですね、なんと日本とアメリカが極秘に作っている、原潜、ね、その原子力潜水艦の初の乗組員として、この海江田と以下70名の乗組員たちが、いえば採用されたわけですね。ですが、もう亡くなったというね、もう存在を消した人間として乗るために、わざわざ死を偽装したわけです。そして、初のね、初潮航海ですか、が始まるわけです。軍事演習ですよ。で、アメリカ軍もですね、そこについていくわけですね。でところがですね、そこで、この海江田にはある思惑があったわけですね。その思惑は何か。それはぜひ読んでいただけたらと思います。結果、その軍事演習中にですね、シーバットというその潜水艦をなんと強奪し、その乗組員たちと一緒に深い海の底へ消えていく。そっからこの物語が始まっていきます。で、その結果ですね、そこにはもうその先ほど深町もそうですが、日本の総理大臣、アメリカの大統領ベネットだったと思いますが、とかイギリス、フランス、政治家、いろんな人たちが巻き込まれていきます。広い海にですね、で静かな、海とか水面にこの海江田がですね、ポチョンと何かを落とした。その落とした一滴もしくは一つの小石、それが波紋を描いてですね、話がどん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 広がっていく様はですね、本当に面白かったんです。どういうんでしょう、この存在自体は
まあ、言えば散髪屋さんとかね、お風呂の脱衣所とかね、いうところに、まあ、なんかポンとあるんですよ。ゴルゴ13とかね、一緒にポンと置いてあるんですけど、でも、なんかこう、そんな、面白いというか、堅苦しい漫画なんかなって思ってね、当時は、もっと小さい頃は思ってたんで、特に手に取らなかったんですよね。ところがですね、ある日、まあ、自分もある程度ちょっとね、大人になってきたんでしょうかね、ふと、とりあえず一巻だけでも読んでみようかなと思って、何の気なしに読んだんですね。そうするとですね、まずもう、この、ストーリーに引き込まれ、そしてですね、この川口海さんのこの絵がまたね、いいんですよ、絵がいい。もうね、もうどの主人公、てか、どのキャラクターたちもですね、みんな熱いんですよね。どういうんでしょう。それぞれが信念を持っていて、そしてその信念を突き通すために、こう、頑張る。みんながかっこいい。そんな話なんですよね。で、まあ、そうですね、32巻、もう読み始めたらあっという間でしたね。ちょうど1巻からは古本でずっと見ていって、で30巻までは早かったです。あとちょっとで終わってしまうのかっていうのがね、本当に嬉しくも悲しくもでしたけどね、はい、いう作品です。ぜひね、ご覧になっていただきたいと思います。本当に面白いです。で、あとですね、例えばさっき言いましたけども、発生した媒体で言うと、確かね、CD ドラマの吹き替えは、海江田四郎の役は風間森夫さんがやってたと思いますね。知的なね、X ファイルのモルダーの吹き替えとかずっとされましたよね。はい。で、あと、アニメーションは、確か木杉貴夫さんかな、が、歌われたりとか、作曲だけかな、全部ね、携わったっていうのがあったりですね。あと、プレイステーションのゲームもあって、面白かったです。はい。というね、作品になります。まあ、これが、沈黙の艦隊のお話。で、あと、またね、いずれご紹介してもなと思うんですけども、この、それ以降ですね、この川口海二さんの作品っていうのをすごい読み漁るようになりまして、で、例えば、今一番連載で、新しいのは空母いぶきですかね。2年ぐらい前ですか。西島さんですかね、俳優さんが主人公でね、その漫画を映画化もされましたよね。とか、あと太陽の黙示録というですね、地震がもう日本を分断してしまうというね、お話も、それもね、衝撃でしたね。それからですね、ジパングも良かったですね。近代の、駆逐艦ですかね。その、駆逐艦でいいのかな。その、現代の自衛隊が保有している最新鋭の、その戦艦、巡洋艦がですね、ちょうど太平洋戦争真っ只中の時代にタイムスリップしてしまうという、お話で、歴史をいじくっていいのかというね、話が出てくるんですけども、はい、これも面白いですね。昔映画でも、フィラデルフィアエクスペリメントとかね、ありましたけどね。そしてですね、あとは、今話題の大統領選挙ね、アメリカのね、それでも書かれてましたが、イーグルという漫画も書かれてます。これも面白いんですよ。本当にね、こう、社会性を持ったお話がたくさんあって、もう、なんていうんでしょう、とにかくみんなが熱い。主人公たちがみんなかっこいい。出てくるキャラクターみんなかっこいいっていうね。もう、そういうね、世の中がこんな人たちばっかりだったら、地球は素晴らしい世界になってるんかなとね、もっとね、いうふうに思うこともありますけどね。はい。というですね、沈黙の艦隊と、そして川口海さんの一部紹介もさせていただきました。ぜひね、ご覧になっていただけたらと思います。はい。はい。本日はね、これで終わりかと思います。本日もご視聴ありがとうございました。今回の動画が楽しんでいただけましたら、グッドボタン。また、チャンネル登録、継続視聴していただけましたら幸いです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。